マイライフ実況57回目の今回は5月の14日日ハム戦から始めていきますのでね、登板予定も、2試合ほどありますからね、もしかしたらローテーションがずれて1試合になる可能性もあるが、まあね、今連続 QS が7試合続けてきてますからね。そして前回の実況ではね、今季初めての完封勝利になるかと思ったんですけど、10回投げて無失点、援護がないせいでね、勝ち負けつかずという非常に残念な結果になってしまいました。で、最後に勝ったのが4月の7日ですからね、中日戦を最後もう1ヶ月以上また勝ててないというね、去年もありましたよ、全く勝てなかった時期がね。どうやらもう最初から来てるようです。ここまで来ると本当に泣けますよ。お願いします。 QS も続けてきてんだから勝たして。今回は2試合あればどっちともね勝とうと思いますのでね、まあ、こればかりは僕だけの力じゃ勝つことはできませんから、チームの力が大事になってくるんでね。じゃあまずは日ハム戦、野手での出場だ。今も野手で活躍することが俺の中の全て。投手ではもう適当に投げときゃ適当にアウトは取れるからね。問題はやっぱ本当に打っていかないとね。まあ広い球場の札幌ドームでの戦いですからね、おそらくプロ初本塁打はこのカードで出ることはないとは思うが、まあまあまあ狙ってみましょう。狙うどのこのじゃなく、まず普通に打ちたい。打率は2割0分6厘。シャレにならんぜよお前もういつもシャレにならない打率だからね。今季もこれじゃダメなんだよ。こんなことやってたらまた同じ時期に去年同様2軍に落ちるよ。落ちたくねえ、2軍で投げたくねえ、あの空気大っ嫌いなんだよ、寂しい空気ね。試合中にこうやって実況もあるわけじゃないですからね、2軍の試合は。あれ悲しいんだよな、なんか野球してる感じないんで、あってほしいんだよね。ミノさん、バットは振れ、打てないなりにもね。三振、振ってもアウト。うわーん、ほんで早打ちにすればこんな凡退。もう二刀流やめて、本当に打てないんだからね。もう罰ゲームだよこれね。なんでこんな打てないんだろう。よし、これはうまく打ったわ。これを最初からやっておけばよかったよね。こんなところでシングル1本打っても監督の評価下がりますから、ダメなんだよね。打つとこが大事だ、打つとこがね。どうでもいい場面で打つんじゃなくて大事な場面で打とう。そうすれば成績は多少悪くても監督は褒めてくれるんだ。こういう場面で打っても監督は激おこでしょうね。ほらね、2三振。あ、でもトータルで見れば悪くないなよ。あ、そうなの。いや悪いと思うけどね、トータルで見たらね。1安打でも2三振はねえだろって感じだが、意外にラミレスが優しいわ。これはもう優秀有能な監督だわな。 CS で広島を破るだけあるよ。さあ続けて2試合目になるわけだね。先ほどのような、邪魔をさらさないようにね、打っていこう。いきなり打ちに行って、いや今のもヒットできてんだよ。うまく打っときゃね、流してライト宇宙間。理想はね、俺の妄想の世界の話だこれはね。得点圏、また同じような過ちを繰り返す。もう何がしたいんやお前。絶対お前セカンド打って凡退する男やん。腹立つわ、何の役に立ってんだよ。よし、ここはこれをずっとやりたかったの、できてたはずだ。1打席目からね、ようやくまた1本出たよ。さあ同点の場面、大事な場面できたよ。なんで早く打つんだよ。もうお前がその初球のフォーク打てるわけねえだろお前。自分の実力分かってないのかな。結果勝ったけど今日も1安打だね。まあ1本打ててるだけマシだと思いましょう。さあ日ハム戦はこれで最後になるわけだね。今はまあ2試合連続安打、そしてこの満塁という打席で回ってきたからね、最高じゃないっすか。いいね、ワクワクすんぞオラは。ワクワクするような打席にしてくれよ、頼むからね。打席に立つ前が一番楽しいわ、満塁はね。いつも終わったらこういう気持ちになる。すんげえ虚しい。なんでバット持って入ったんだろうっていうね。見とけばよかったわ。かっこ悪いね。うわ、なんかあのアフロの人、かっこ悪、気持ち悪、いろんなこと言われてるよ、子供たちにね。全然好かれてないと思うよ。子供は俺を見たら離れていくわ。さあ、でもうまく打って、ヒットをしたよ。これで3試合連続の安打だね。うまく打った今のはね。満塁であれやっときゃもう子供のから大人気間違いないよ。今の俺はもうアンチしかいないわ。どうだ、これも抜けていく。なんで頑張んねえお前も。ええやん、なんで頑張んの、いつもそうやってね。どうでもいいとこで頑張んなや。とんね、頑張りどころ間違えてるから弱いんだよ。はい、これもヒット。今日3安打でもおかしくないよお前も。
西川の頑張りどころね。これはもう女性ファン少ないわ。空気読めなさすぎ。あかんわ。一撃狙いましょう。今日はもう十分なくらいヒットは打ったんでね。打率も気がつくのは2割3分9厘か。流れ的にはなんか一撃出そうですよ。うん、広い球場ですけどね、なんか捉えられてるんでね、結果的にヒットになってますから。こいこいこい、広い球場で打つ一発も最高だ。あー、ただ凡退だね。てかプロ初本塁打をここで打つっていうのはなかなか日ハム以外の選手じゃいないんじゃないかな。特にセ・リーグの選手じゃいないでしょうね。初本塁打がここっていうのは結構すごいよ。まあ、出なかったんですけどね。これで出てたらね、なんかいろいろ語ってるのかっこいいってなるけどね。出てないからね。さあ、奥井に今季4号生まれましたよ。俺の代わりに打ってくれたのか。その1本俺によこせ。1本くらいいいだろう。さあ、続いてロッテ戦なんですけども、これやっぱちょっとローテーションずれたので、ソフトバンク戦の登板がなくなりましたね。はい、まあ、ロッテ戦の登板ありますから、まあ、今回の実況はこの一戦のみの登板ということになりますわ。まず、このロッテ戦一戦目は野手での出場、ホーム球場での戦いになるからね。まあ、一戦のみのね、交流戦最後の登板になりますが、そこで勝っていきましょう。ね、1ヶ月以上勝ちがないですから、当然この交流戦でも勝ててないんだからね。ただ、好投はできてるね。先ほども見ましたけど、10回投げて無失点。チームの援護さえあれば完封勝利だったんだよ。それが前回あったんだから。今回完封勝利で上げていきゃええねん。そういうこと。去年もね、そうだったのよ。勝ち星が全然なかった時期。まあ、このように1ヶ月以上勝ててないことっていうのがあったんだけど、結局ね、その流れを止めたのは自分の完封勝利でしたからね。それで久々の勝利になったので、今年もそうであってほしいね。やっぱ連敗してるわけではないですがね。勝ち星がないなら自分で勝てばいいだけの話だよ。の前にこのチャンスで打つことだけどね。カモン。のー、追い込まれたぜ。もう何もできず終わんのやだ。よし、最低限はできた。はい、オッケー。帰れるだろ。犠牲フライには十分だ。オッケー。打点ゲットだぜ。ヒットは出てたけど、打点はなかなか稼げてなかったからね。今季5打点目だわ。うまく打った。ライト前、絶対落ちる。そのまま吸い込まれる。もうお前も頑張りどころ間違えてるよ。ここでゲッツー。つながれ、ドエース。期待すんなよ。誰も期待しない。みんなスマホいじってるから。うわ、パズドラモンスト面白い言うとるわ。ポケモン GO も最高だね、言うて。完璧。よかった。チーム結果的にさよならだ。雄平が代打さよならホームラン打ってくれたね。これ俺がスタメンに出てるから雄平が干されてるわけだからね。雄平が最初からスタメンだったらこのサヨナラホームランもないね。なぜならその前に決めれるから。悲しい話。雄平ごめんな。俺のせいでお前が出てないんだからね。謝るわ。足も舐めとこうかな、ついでにね。いや、4回のギフは良かった。だがお前ならもっとやれるはずだ。何を期待してるんだ、ラミレスね。ああ、気合は入れるよ。しかしこれ以上やることは無理だ。犠牲フライが俺のもう一番の仕事だからね。あれ一本で俺はもう今日は仕事したっていう雰囲気醸し出してますから、ベンチでね。さあ、続いてロッテ戦2試合目登板予定来ましたよ。これが交流戦、今季の交流戦最後の登板になるわけですからね。勝ち星が1ヶ月以上ないわけですが、止めましょう今日ね、ここで。もう負けるのは嫌だし、負けるのも嫌だしね、勝てないのも嫌だしね。まあでも相手のピッチャー有吉勝てるっしょ、うちの打線ならね。たくさん打ってくれると思うし、ロッテ打線に強みは全く感じないし、今7試合連続の QS 中だし、開幕戦からねずっと 100% で来てるからね。行こう。今日はまあ QS さえ達成すれば勝てる一日だと思うけどね。よほどの炎上しなければ。7試合に投げて2勝2敗、防御率は 2.06 だぜ。皆が言ってるよ、あれはおかしいと。なぜあんな勝ててないんだとね、自分でもびっくりだわ。最高。全然怖くねえ。リードオフマンが1割8分2厘だからね。クソや、なんやこのチームねえ。で、気どころ、ソフトバンクからロッテに行くっていうね、なかなかないんじゃない。まあスタメン機会を求めてだろうね。このチームならほとんどの野手がスタメンで出れるからね。正直他球団の2軍の選手がスタメンで出れるチャンスもあるよ。3番にお前サントスかい。長打力のかけらもねえな。倉本追いついて、あい、完璧。1回3者凡退やね。パワーを感じないのでね、余裕で抑えれるよ。4番誰なのこれ。うわぁ、あかんあかん。この男おったん忘れとったわ、お前ね。1,2,3 は確かにクソやけど、お前。4番に坂本か。超怖えわ。油断したらあかんよ、これね。あの123は絶対に塁に出しちゃダメだね。失点になるわ、そこから。
あかん、集中していこう。本当なんかようわからんけど、坂本ってロッテに行くんだよね、パープルだと。高確率でね、あのパリーグに行きますからね。で、中田翔もいるからね、強いぞこれ。舐めてたわ、忘れてたわ、ド忘れしてたわ。さあ2球で追い込んで三振、イエス、中田はアウトに取れた。で、ヤマトもいるクリーンナップ全部お前他球団の選手やないか。生え抜きおらんぞ、ほとんど生え抜きじゃないっていうね、一番からね。おう、よし、はい、これで2アウト。イエス。で、大見で、おお、危ない。まあ、ほんとちょっと、ほんと1、2、3、絶対出塁許さないことね、油断して。坂本、中田の流れはあかんわ。盗塁は、あ、セーフだ、アウトだね。あ、オッケー、ありがとう、坂本。なんか知らんが、思いっきりアウトやわ。あれでセーフになることはないよ。さ、自分の打撃で取っていくっていうのもありだな。常に目標にしてるのが自分が投げる試合で打つこと。一撃をね、狙ってんだよ。ずっと出てねえ、このマイライフ5年間。出るわけがねえ。野手で出ても打てないやつがなんで投手で入って急に打てると思うんだよ。そんな魔法じみたことは起こらないよ。最悪やね。この1点だけは勘弁してくれよ。もう 2,3 点取ってくれよ今日はね。1点はプレッシャーが半端ないよ。それで打たれて勝てませんでした言われてもね、俺が悪いのってなっちゃうじゃん、ね、もっと取ってくれなかった野手が悪いんだよ。タイミング合いません。さあ2球で追い込んだら簡単にインコース、スライダーをえぐっときゃ勝手に三振しとくれるやろ。はい、終わっとけ。うーん、理想通り。さあピッチャー有吉ね、イエスさ、イエスさ、 OK で最後1球。うーん、最後もう1球スライダー打った。粘るね、腹立つな。さっさと帰れよ。投げました。ワッツヒット、アウト。よかったよかった、あー助かった。なんかいろいろ粘られたんでね。さあまたこれ1番から始まるところ、さっきも言いましたが絶対ここは出塁を許さないとこね。4番に坂本がいる、で5番には中田がいる。許しちゃダメなのに、もう言ってたら言うほど招くっていうね、打たれるっていう。送りバントできたランナー二塁に進塁か。1点しか援護がないんだからね。1点取られたら同点だよ。サントスは抑えて2アウトで坂本か。怖えな、このチャンスでね。一番迎えたくないバッターがなぜかこのロッテにいるんだからね。よりにもよってロッテにいるっていう。まあでも2球で追い込めた、強気でいこう。こういうとこはね、高めを攻めまくったらええね。全然振らんけどな。振らなさすぎじゃね。いや、もう最後自慢のサークルチェンジ、これだね。それが打たれるっていう。お前これホーム行かれるんじゃね。もうなんで偉い、後ろ守ってんのよ。もうガバガバやんけこのチーム。毎度毎度言わしてもらうけどさ、お前こういう時って普通外野前進するものじゃないの、1点防ぐためにね。なんでそんな後ろおんねん、クソ腹立つわ。で連続ヒットだ。やっぱこれね、1人ランナー出すとこういうことになるからね、クリーンナップ前に。あー、もうこれも失投だ。助かったわ、結果アウト。結果アウトも同点だよ。もう取れや点を。今日も勝ちつかんかったらマジだお前。このマスコミがいる目の前でね、堂々とチームディスりまくってやるぜ。罰金もんだけどね、そんなことあったらね。関係ねえよお前、勝たしてくれねえ。野手陣チームに原因があるんだよ。それはピッチャーも荒れるわお前。勝ち星いらねえいらねえって言ってるけども、やっぱ見栄えが悪いしね、いくら防御率良くても。防御率1点台で10敗とかしてたら、え、何これって、そんなすごくなくないって感じちゃうじゃん、見る方がね。大事なんだよ、俺は成績を見てニヤニヤしたい男なんだよ。毎回マイライフでそうやっとんねん。ニヤニヤさしてくれ。こんな勝ててるよ、いいねとか言いてんだよ、一人でね、暗い部屋で情けねえ。どんな人生だよ。お願いしますよ、本当ね。勝ちたいので、このラン大量得点入ること信じましょう。もうどんな打球の追い方、もう少しちょっと、なんか賢い追い方できない。なんで打球と一緒にいつも歩くの、
なんで打球の方に突っ込んでいかないの。その結果ヒットになったらええわ。追い方が問題ありなんだよな。意味がわからん。ゲッツーは取れないか。さあもうどっちにしろあと一人だ。またこの一番バッターに打たれるよ。なんやねんこれ。意図も簡単に打つけどね。ちょっと顔面しろよ。こんなとこでつまずきたくねえぞ。もうつまずいてるけどね。こけて今笑われてる状況だよ。こんな相手に打たれるなんて。よっしゃ、はい三振、乗り切ったね。さあ頼むぞ、裏のイニングに大量得点と行きたいんだが、まず俺の打席なあ。一球打って終わった。この辺で誰かソロホームラン打ってくれるやついねえかな。いないね。無視や俺の声は。聞こえてない。聞こえてても無視してる。聞こえてないふりしてるだけ。面白いマジで。孤独のマウンド続くな。敵味方いねえ。敵もいないし味方もいないっていう状況今ね。一人でなんか投げてる淡々と。悲しいね。野球をしとらん。わっ、おい倉本よく追いついた。いや守備能力上がってるよこの倉本ね。このペナントで、あマイライフでね、上がってるはずだわ。普通の倉本は絶対取れてないもん。通常の守備能力の倉本はね、結構追いついてくれるよ。もうバカにしちゃダメな存在ですよこれはね。さあでも相変わらず坂本に打たれ、今日2安打1個のフォアボールで盗塁も決められる。もうこれ刺すことはできないね。バッターと勝負でしょここは。中田さえ乗り切れば比較的に簡単だ。大和を抑えてね、6回 QS 達成。わっ、うまく打たれてお前これで2点目。ふざけんな、そんな器用なバッティングできるわけねえだろもう。ふざけんな、もうなんであれがフェアで残るんだよ。どう考えてもおかしいぜ。でここは何してるんだ。はアウトだ、よかった。もう弾くなよそもそもね。勝ち越し点が入ったよ。そのまま負け投手にもなりそうだけどね。この回のトップバッターは田村。勝てないし負け投手にもなったらマジで最悪よ。ふざけんじゃねえよ、抗議だわこんなの。オーナーにね、どうにかしろあいつら、お前の仕事だろうがね。関係ねえ、敬語とか使わねえわ。胸ぐら掴む勢いで俺は行くぜ。こういう時に負けちゃダメなんだよ。押してくんだよ、力が正義だ。あのおっさんに言いに行くよ俺は。ふざけんじゃねえぞこの野郎、全部お前のせいや。足もなめろ言うてね、しょうもないやつにヒット連発されてるわマジで。本当なんやねんこの現象。今日この1番バッター2本打たれてるからね。必ず盗塁してくるぞこいつは。よしいいぞ。まあいいや、もう追い込んだからバッターと勝負だね。はい三振 OK。 さあ気どころ抑えて楽に行こう。もう勝手に走れ、どうでもいいわ。気どころ抑えて終わるんだ、俺帰るんだよ。あとチームが点取ってくれて勝てるんだ、信じてるぞ。ストライク、バッターアウトだろ普通は。何見てるお前、何も見てねえよお前。キャッチャーの後頭部しか見てないからボール判定になるんだろ。いい加減それ、ちょっとキャッチャーの頭どうにかしろよ。頭身でかすぎてお前何も見えてねえじゃねえか後ろの審判ね。はい援護はないよ、降板だよ。最後9回1点入れてくれないね。はい、ピッチャーに援護がない球団、優しいかな、ブラックな球団やね。黒って認識できないくらい黒色だわ。はは、今季3敗目です。防御率2点台の男が今季3敗目を喫する。そういうチームってどう思う？みんな入団したいかな？入りたいやつ入ればいいよ。俺がもしも選択肢を持ってる人間だとしたら、ノーだね。ノーです。ノーウェルカムです、言うわ。7回投げて2失点。まあこのチーム相手に2失点したことが敗北の始まりかな。防御率 2.13 で今季3敗目を喫しちゃいました。だが開幕から3試合連続、8試合連続ですかね。の QS 達成は、今回はまた続きましたのでね。QS 率は 100%。まあ今回に至っては HQS も達成してるわけですからね。いやいやいや、俺を褒めるより、ちょっとね、監督ともう2人で話し合いたいわ。あいつらどうにかなりませんかねみたいなことね。監督とひたすらちょっと野手の文句を言うみたいな。そんなのやってほしいけどね。お、何くれる？おいーす、なんかアイテムくれましたよ。あれどうやって使うんだろう。本か？投球術ってことは何か本なのかもしれないね。本は読めばいいんだよね。あー本だね、これだ。コントロール&スタミナ&球速の経験値アップ、すげえなこれ。いろいろとあるじゃないですか。
これちょっと読んだ方がいいんじゃないの。早速読んでいこうか。本読む場合って遊びだったかな。だったな。遊びでブログを書くとかあるよ。やったことないけどね。読書だよ。どの本上級等級術だ。うん。おー、楽勝で読めた。いっさ、調子があった。いろんな経験値が上がった。で、破れた。これって一回読めば破けるもんなの？どんな握力でお前本見てんだよ。ボブサップか。リンゴ真っ二つか。お前ふざけんじゃねえよ。どんな握力なんだろうね。マジで気になるわ。さあ、ロッテ3戦目、体力がなかったので出番がありませんでしたね。残るはあとソフトバンク戦ということになりましたね。残念ながらこの試合ローテーションがずれたためですね、登板予定がなくなりましたけども、残るこの交流戦3試合をねプレイしていきたいと思います。野手でね頑張っていきましょう。さあ1試合目だ。ここはテラスも追加されてる球団ですからね、もうそれはだいぶ前にね、うん、狙ってもいいよ。ピッチャー涌井さんやけどね、ロッテじゃなくてソフトバンクにいるのか。それ涌井さんはメジャーリーグに行くみたいなこと言ってますよね。2017年ね、どうなるんだろうね。契約があれば行くってことなのかな。まあぜひとも行って活躍してもらいたいけどね。ダルビッシュの元ライバルですから、いい活躍ができるんじゃないですかね。今はソフトバンクにいますが、そしていい成績。あ、もうメジャーリーグの球団も黙ってないだろうね、この防御率を残してる涌井さん。ただこのマイライフでは年齢結構相当なもんだと思うけどね。すげえな。1打席目はフォアボールだ、うん、2打席目はどうなるか。いい球来てるよ。打ちづれよ、涌井さんは。おっと、ただコントロールはなんか定まってないんだよな、さっきから。追い込まれたか。トゥートゥリー。あー、もうそこでシュートくる。取らないでくれ、頼む。取るの決まってんだろ。どんなピッチャーだよ。じゃあなんで投げてんだよっていうね。何が持ってきないや、取らんっていうことはね。ツッコミどころ満載だよ。あー、もう追い込まれた。ミート打ちでいこう。変えたところであまりヒット出る確率は変わらないけどね。振るとこが全然合ってないんだからね。ひどいね。タイミングが合ってないとかそういう問題ならわからんこともないけどね、ミートポイントが全然違うという、もう論外でしょ。ひどいわ。気がつけばまた2割0分4厘。一時期2割3分9厘あったよね。あれからそういやヒット出てないからな。落ちまくってんのか。落ちすぎやけどね。もう振れよ、マットは。もう何が目的なの俺って。打席入って何しようとしてんの。何を待ってるんだろうね。フォアボールを常に待ってるからバット振らないってことなの。論外でしょ。3の01個のフォアボール、当然監督は褒めてくれませんから。今ちょっと5試合記録見ていくと1割5分4厘ですからね。13打数の2安打。試合別記録で見ていくと、最後のヒット打ったのいつだ。あー、4試合前だね。5月の16日日ハム戦2安打打った以来ヒット1本も出てないですから。打たないとね、本当にね。もう嫌なんですよ、もう落ちたくないんですよ。え、唐川が今日先発。ワッツさっき中継ぎで投げてたよね。どんな起用法ね。ソフトバンクはそんなカツカツな起用法しないでしょ。ピッチャーが足りてないってわけじゃないんだけどね。で、普通の試合展開だったしね、割かし。なんでだろうね。さっき投げてたピッチャーが今投げてる。今日投げる。ね。おかしな展開だよ。はい、フォアボールいただきました。ウェイス、またまたフォアボール。どうした？選ぶ人になってるね。いや、いいんだよ。打てないなりにもこういうことはしていかないとね。よし、来た。で、打ってはヒットになる。イエース、今日3出塁だ。急にいい風が吹き始めましたね。ウエースで、またフォアボール。4打席連続出塁。初めてじゃない、マイライフでね。すごいよ、今日一度の凡退もなかったわ。選びまくり。いや、理想的な活躍だね。バット振ればヒットになり。ねえ、打てない球はしっかりと見逃しというね。初めてですよ。野手として最高の活躍ができたと言ってもいい1試合でしょうね。出塁率今日だけで爆上げだよ。お前4出塁なんだからね。さあ、じゃあ最後の1試合になりますね。先ほどのような活躍をして交流戦締めていきましょう。うん。今のは良かったわ、本当に。かなり見れた。あ、もうボール球振りに行ったら本当ヒットにならないからね。うん。一番そこなんだよ、このマイライフで。そこ振りに行って凡退してるのが多いんだけどね。さっきの試合は今までとは違ったね。ほんと
といい流れ、いい風が吹いている。ちゃんと見ていこう。わざわざ手出しに行かなくていい。ファーストストライカー大抵見た方がいいかもしれないね。ほら、こうやってね。多分いつもの俺な、ここ振りに行って、セカンドゴロ、ファーストフライ、内野フライみたいな展開になってたと思うわ。急に見れ始めたぞ。こんな振りに行っても意味がないんだからね。球はじっくり見ろ、球はね。球筋もじっくり見ろ。さあ、スリーボール、コントローラー置いて眺めましょう。何もしねえ。強いて言うな、鼻くそをほじる。ストライク判定。もう一球見ましょう。まだ置いてるからね、コントローラーは。入れてくるか。いやいや、でもここも冷静に行きましょう。追い込まれたからといって、ストライクはちゃんと見てね。はい、フォアボール、これね。オーケー。いや、なんか球今じっくり見れるわ。いつものは絶対振りに行ってんだけどね。心に余裕ができたのか。なんでだろう、急にね。何も起こってないよ。さっきからなんかやたら見るようになってる。かといってストライクをこうやって見てるとお前結果出なくなるからな。得点圏は極力打ちに行くことだよ。いや、バット残し、バットでね、結果を残してなんぼなんだよ。見るばっかじゃダメだ。次は5球目。見るばっかじゃダメだっつってんのにもう。あ、でもあのインハイは無理。無理無理無理、カタツムリ。やめろや、そこさっきからついてくんのね。初球ストライクから俺の弱点バレてるな。2球で追い込まれて対照的だね、さっきとは。あんだけ余裕持って見てた俺はどこに行った。ほんでお前ここでゲッツーとか言う。もうアウト、ゲッツー、スリーアウトチェンジ。そうだよ、野球やめたくなってきました。ここで引退でもいいわ。なんでゲッツーだよ。もうよりにもよって腹の立つ。交流戦最後の試合いい感じで締めようとしたてんだぜ。ほれ、あ、1号とか、今季第1号、来た。うわー、いってないわ。もう、あわや、ホームラン。ほんで、これでシングルヒットだからね。おかしいだろ、お前もう。走れよ。あわや、ホームラン。いや、もう1球狙ってみよう。サファテだ。球速は141。衰えもパないっすね、サファテさん。あのセーブ記録を作ったサファテはもういないね。それでも防御率は 0.54。圧倒的やけどね。いや、でもチャンスはあるよ。ノーチャンスではないわ。ノーチャンスやったわ。無理無理無理。球速ないけどめっちゃ打てない。ほんでチームは9対7だからね。敗北だ。柳田が劇的サヨナラツーランですね。持ってる男はちげえ。これが本物だよ。サファテも衰えはあるけども全然抑えられたわ。普通にね、完璧にね。でもお前、あの今村から打ったあわやホームランの打球、あわやホームランどころかヒットのシングルヒットで終わったけどね。結果はね、惜しかったな。地方球場なら行ってるわな。What? 二出塁でお前文句言われる、おかしいだろ。どう考えてもこれこそトータルで見たら悪くなかったなの話でしょ。チャンスで凡退は目立ったけど、チャンスを作ったの俺なんだからね。ちなみにベイスターズが交流戦優勝したららしいですね。はい、セリーグは55勝、パリーグ52の1引き分けでセリーグの勝ち越しということになりました。いいっすね。もう逆転現象ですからね。セリーグが強くなってますから、残念ながら人気も実力もセリーグ、それが今の状況です。さあ、これちょっとさっき気になったんだけど、ブログ書いてみようか。書くとどうなんの。ブログを書く、ブログを更新することにしたっていうか、始めることにしたじゃないんだね。あったんだ、ブログが。そもそもね、一回もやったことないけどね、これ。今月一回目の更新だ。なんだろうな、やっぱブログでね、体のこと書いても同僚のこと書いても意味がない。まあ同僚のこと書くことでネタにもなるけどね。いや、これやっぱ日常のことでしょ、自分のね。最近見た映画について語った、一番地雷なパターンだわ。プロ野球選手が映画のこと語んなっていう批判来るよ、これと。早速ですが、すごいマイナーな映画見るんですね。話題がマニアックすぎたようだ。これだから地雷なんだよ、もう。マニアック見たっていいだろ。ちょっとブログ楽しいな。もう一回更新してみよう。更新しまくってたらね、とあるツイッター芸人みたいになりそうですけどね。あっちはツイッター、こっちはブログだよ。ブログ芸人とかしてるよ。最高、もう一回書くぞ。次は間違いを犯さない。いや、同僚のことでいいんじゃないですか。思うがままに書いた。お前、地雷のパターンだろ。お前、悪口書きまくったんじゃねえかな。いや、援護がないからね。いや、あいつは打たないからクソだ。あいつはクソだ。みたいなこと書きまくったろ。どうだ、みんな仲がいいんですね。僕もプロ野球選手になりたいな。おー、好評のようだ。よかった。ブログスキルが少し上がったよ。
いや、やってみるもんだね。うん、思うがままに書いたっつったからね、もしかしたらこやつ炎上するような一言書いたんじゃないかなと思ったんだけど、どうやらそうじゃなかったらしいですね。いや、もうプロ野球選手がこういうブログの場で、いや、あいつはクソだ、あいつ援護くれないからクソだみたいなこと書いてみ、もう注意だけじゃ済まない、もしくはそのまま首もあるよ。大事ですからね、そういう部分ね。はい、じゃあ今回の実況はこれにて終わりにしたいと思います。次回は5月の28日、またレギュラーシーズン再開でね、セリーグとの対決戻っていきなり広島戦登板予定ですからね。セパ両方関係なくね、自分のいいピッチングすることは変わりませんので、最高の活躍していきましょう。じゃあ最後成績見ていこうかな。まずは投手成績からです。はい、防御率は 2.13、 55イニングを投げて2勝3敗と、負け越しで今いるわけですよね。おかしいですよ。で、登板8試合で完封完投は0、 QS が8で率は 100%、 HQS も4で50ありますからね。それが去年と違うところ、去年は HQS がそんなに多くはなかったからね、 QS に対して。今季はまあ HQS もそこそこにはありますから、いい結果になってきてますよ。で、 WIP は 1.36 となってますね。で、打っではまあ相変わらず全然打ててないわけですが、まあそれは得意にも言えるけどね。全体的にちょっとチームひどめだよ。現在規定打席余裕で到達してないですね。そもそも二刀流プレイ始めたのが4月の終わり頃ですからね。現在打率は1割、2割1分7厘でホームランはなく、打点は5打点、得点圏打率は1割6分7厘でゲッツーはもうすでに5個打ってるっていうね。で、出塁率は3割0分4厘と、まあフォアボール選んでるからかな、これはね。8個。3割乗ってますね。で、長打率2割1分7で OPS は5割2分1厘。いや、まあ低いですよ。低いんですけど、過去のマイライフの出塁率を見ていくと3割乗ってるシーズンが一度もないので、悲しい話ね。まあ、今年ようやく乗るかな。あの1年目10割って出てますけど、あれはもうヒット1本打っただけですからね。あれはもう記録上は関係ないですから。まあ3割ね、乗るからなんなんだっちゅう話ではあるけども、まあ、そこはね、今季は。まあ、出塁率ものすごく俺は大事にしたい指標なんでね。ほんで野手の平均的な OPS 残すことを目標ですから頑張っていきましょう。フォアボールもなんか選べるようになってきてるのでね。はい、じゃあここまで見てくださった皆さんありがとうございました。グググググバイ、またおう。